皆さんこんにちは、シャンクです。本日6月14日から、期間限定でサッカーモードが実装されたので、早速やってみました。このゲームは3対3で戦うようですね。制限時間は7分、時間までに多くゴールを決めるか、先に3ゴールを決めれば勝利となるようです。さて、そして私ですが、一応何かあってはあれなので、キーパーのように、ゴールを守りつつ支援効果していきますか。一度やってみた感じでは、車両でボールを押していくのは、なかなか難しかったので、攻撃にてゴールに叩き込む方が楽な気がします。しかし、遠くからの砲撃は油断ですし、なかなか難しいですね。あ、外しちゃった。うお、やばいですね。体でボールに当たって阻止しましょう。さあ、出ました。相変わらずの外していくスタイル。叩き込まれるとやばい。早くボールに戻らねば。危ない危ない。なんとか阻止できましたね。おい、ウォンボールする気か？あっち行けー。ってこらー。ちょ、危ないって。ゴールを外れてるからよかったけど、とっさには追いつけませんね。あっち行けこの野郎。ふん、危なかったですね。こんな感じで、壁際にボールが来ると、結構膠着状態になったりしますね。お、相手陣地に押し返せそうですね。そのままボールに入っちゃえ。ぬはぁ、リロード間に合いませんでしたか。さてさて、このままどちらもゴールを決めるには至らず制限時間になってしまったので、そこまですっ飛ばしてみましょうか。勝敗がつかないまま制限時間になると、どうやらエクストラタイムという延長戦になるようです。ゴールを決めればもちろんその時点で勝利ですが、相手陣地でボールをキープしても勝利になるようですね。さあこのエクストラタイムの時間は4分間。全力で攻めに行きましょう。あ、味方の邪魔しちゃった。お、ナイスです。この間に回り込んでおきましょう。空中でも当たるかな？当たらなかったかな？ああ、やばい。おほ、味方ナイスです。よしよし、私だってー。おっしゃ、このチャンスを生かしたいですね。あとはなんとかボール方向に球を持っていきたい。ぬ、ぬぬ、なかなか難しいぞ。これはチャンスじゃー。きたー、入れ入れー、とどめじゃー。おっしゃー、ゴール。さてさて、こういった感じで試合終了でございます。一応今回の勝利で12500クレジットもらうことができました。今回は番外編ということでサッカーを紹介してみました。最後まで見ていただき、ありがとうございました。